皆さんこんにちは。元気ですか？今日は昔チャンネルですね、糸島に来てます。糸島白糸の滝、綺麗な滝でしょ。毎年来てますから、これですね、夏に来ると非常に涼しいですので、今からここ来てそうめんも食べるし、流しそうめん、山麺、そしたら美味しいものいっぱいあるから、ぜひですね、白糸の滝、もう私大好きで毎年ここ来てますから、昔チャンネル見たいときはぜひ絶対福岡に来たら白糸の滝見に来てください。